金子、ペナルティーエリアの中に入ってきた、落として田中、クロスボール、お菓子はルーカス・フェルナンデスだ。チーム初得点はこのルーカスでした。上がってきた福森、打たせない、これだ、このキーペイラ、強い、強い。札幌がマイボールにして中へ折り返してヘディングシュート決まった。もう一度菅がダイレクトでクロスを上げる、ヘディング決まった。札幌勝ち越しなるか。ヘディング決まった。ながらアンデルソン・ロペスがここまで守りに戻ります。ワンタッチで菅の前に抜けてきた、そこが切り返して左足決まった。ルーカス・フルナンデス右足スイング、ファーサイドヘッド。セカンドボール争い、タメダこぼれたところ、柳からワイド、金子巻いてきた、中島が来た。菅後半を椅子がたい回ったり中に入れる、後ろから高見のクロス、金子タクロ、ペナルティエルが勝った。矢沢が出てきた。仕掛けた青木、青木かわした、クロスが入って中島だ。大きな展開、ルーカス・フェルナンデスからミランチッチからドウグラス・オリベイラ、マイケル・ウッド弾いたところ、もう一つありますが先制ゴールが、金子なりがどこかで、まあ、この後プレッシャーをかけに行くし、マークのヘッド。このポストプレーから中島、ワンタッチ、ガベレイ・シャビエルがツーシャドウを組んでワントップ、中島という布陣に今は見えます。ここで縦で仕掛けていく中島大香、高い、小前との連動です。中には2枚、ルーカス、ここは落としてミドルシュート。ここはなんとか福岡頭でクリア、ただ札幌ボールを回収、ルーカス、さあ中には3枚、シンプルに上げて中島ヘッド。そしてサイドチェンジ、ルーカス・フェルナンデス、中には3人、中にカットイン、この連動性から田中俊太、折り返しミラントチッチ、中央へ、これは高さが足りません。ただ菅、振ったきた、決まった、スーパーミドル。が低いボールを入れる、高見のヘディング決まった。浮き球で菅へカットインした、菅打った、スーパーゴール、まあ、ただ当然そのあたり頭の片隅には入れながらプレーをしたいとペトロビッチ監督も話をしています。ここでマイナスのボール、シュートを決めるか。そして中村も上がってきている、そしてゴール前に折り返して、シュートは決まりました。ふ、自分で持っていく、そして青木、青木切り返してクロスか、ヘディングシュートが起きた。ドーグラス・オリベイラ、青木左足のシュート決まった。菅が中に入ってきた、菅が中に入れてきました、面白いボール、ドーグラス・オリベイラ、ドーグラス・オリベイラ、ホストは大きなチャンスになるか。福森からのボールで最後、うん、シュートできた。小前にまたボールが入って、小前から中へのボール、まあ、流れていってシュートきた。前でのこのコーナーキック、中央へヘッドが来た。小前に運ぶ、小前に運ぶ、右へ金子、折り返し、小前のヘディング決まった。高見に落とした、いったいった。
新野が足元でもらい縦パック深井へ右足中央へこぼれた新野のシュート決めた大きい沈めたが高橋亮の左足のパスで前で捕まえました。また行って小柏は小前の右足これ背後ですね、はい、おっと抜けたチャンスになりましたが小柏はバイを合わせて真ん中に入れてきました。深井が受けます。さあまた角度をつけて興梠に当てました。高峰後ろから打ってきた宮澤左コーナーキック。深井が深井福森がヘディング来ました。ヘディング来ました。ワンタッチ青木が背後。さあ抜けたスパチョーク、スパチョーク、おちょっと青木打ったチャンスになります。小柏は興梠ベレッサの選手も必死に戻る。柔らかいボール、キム・ゴンヒザヘディングライチ初ボールは青木が吠います。大歓声で後押します。スパチョークに出る戻した、青木フリーだしました。はい取ってるかですね。曇りが狙ったら決まった。ここのボールは行きたいですけどね。はい興梠ワンタッチで金子が抜けてきた、折り返す、ガビエル、シャビエル、スパチョークが球離れがいい、高峰長く飛んだ、金子翔太ナイスボール、間が抜けた、小柏は右足振り抜いて4点目。中央のリブル、ボールを受ける。コロキ、こぼれた。通過通過。同点。サッポロ逆転。今日ね、あのあたりでのボールは切れてますね。そしてナイスパス、ルーカス。ちょっとトラップ乱れましたが、縦に行く。ヘディングカットに成功。ああ、これはキム・ゴンヒゴール。中村光也は左側。アップロードで要求するのは。やっぱり入って金子拓郎の前でこぼれだな、うん、青木が打ち込んだ。青木が行く、引きつけてルーカス・フェルナンデス、ルーカス打ってきたか。うわなんですが、ルーカス・フェルナンデスのスルーパス抜け出したストライカー興梠、キーパー代わってフィニッシュ、うん、まっすぐのボール入れて、うん、シャビエルの折り返し、空いた宮澤、岡村からシャビエル、左足見事なビューツーゴールだ。中央に小柏、その前で新野のミドルキッカー、高松通った、青木ボールが青木つけました。小柏はすごいスポットプレー、小柏キム・ゴンヒタイガーコチタンタンと狙っている、その手前、キム・ゴンヒパスタ、青木フリー、右足が差し込んで、そして裏、小柏が来た、小柏だ、小柏シュート、折り返し、ヘディング流れた、ルーカス・フェルナンデス、まだこぼれている、シュート、もう一度中村出した、クロスマイナス、もう一回中村です。中村左足パトルク広げた、田中クロス、いいボール入ってきた、押し込む、スタートした時には30秒を超えていました。ここはタッタと足場だ、